がうさぎです。いつもご視聴いただきましてありがとうございます。東京国税局ですね。ついにね、もう、主犯格の人物はです、ドバイに逃亡中ということで、まあね、初め2人逮捕ということだったんですけど、7人までね、ちょっとの上がってます。本当にね、このやっぱりこう、ま、普通にこうね、一番厳しく調査をして正しい道にやらなければいけない人たちがそういうふうなことを、法の一番知ってて法の抜け穴も知ってるような人たちがそういうことをしてるっていうことはあってはならないことですよね。で、一般庶民よりもこれは本当に重罪な、犯罪に値してしまうと思います。国のそう任されている立場というか、ね、弁護士さんがこう例えば犯罪を犯すとかそういうふうなこととか、ね、検察庁とかの人とかが、ね、起こすとかそういうふうなのと一緒で、一番守らなきゃいけない人たちが、正しくなくてはいけない人たちがそういうふうなことをするっていうのはとてもちょっとあってはならないことだと思います。はい。で、まあ一号詐欺もですね、過去に東京国税局に派遣でね働きに行ったことがありました。で、まあね、データとかもですね、パソコンもですね、特にそのデータ、誰がどのような金額をもらっていて、どれだけの税金を集めているか、払っているかということも、特にそういうふうなことを、データ持ち出しに対してとか、そういうのはチェックとかは一切なかったです。まあ、一般の派遣社員さんなんで、出入り口のところで特にチェックするわけでもなし、特にそういう調査もなかったし、だからやろうと思えば持ち出し放題とも言えなくもないですね。まあ、人で結構非正規パートさんとか昔はそうではなかったと思うんですけど、まあ、私が勤めた時も結構昔なので、今みたいな、バブルは弾けてましたけど、結構昔だったんで、それでも非正規の方多かったですね。でパートさんとか、やっぱりこうそういう認識のね薄さとかそういうのもあるんじゃないですかね。で、もう本当にこのね、今横須賀の方にでもね東北線が来ててですね、それでまあなんかお掃除はしてるんじゃないかっていうのもあって、でちょっと引っかかったのがこの、まあ、大臣なんですけど、なんとか大臣なんですけど、この時期に急になんとかっていう風になって自宅待機をされているんですけど、今 N なんとか党の方で、問題になったね、あれなんですけど、女性の方ですね、あの方の騒ぎが出た頃に急にこうなったとか、本当にこう東北線が来ててっていう風な話で、これはもうね、なんか大きなね、革命があってるのではないかとかね、思っちゃったりとかするんですけどね、本当に。まあ、その経路がわからないっていうことで、役員とか、その身近な役員さんとも接してなかったということで、経路がないっていうこと。まあでもね、家に引っこもっててもね、乗るときは乗りますわね。
どうもね、免疫が不全してくるとですね、そういうふうなこともあると思いますのでね、なんとも言えないんですけれども、偶然こういう時期になったっていうことでね、本当にもう本当にこのやっぱり国をね治めるべき締めのところがどうも緩んできてるっていうのを感じてますし、やっぱりこうね、税金を取りますよ、上げますよっていうのは簡単なんですが、その使い道に関してですね、しっかりこう調査をしていただいて、ね、きちんとね、やっていただけたらと思います。はい、もう本当にね、今ね、厳しい状況です。はい、もうその中でですね、こんな、たたまる10億とか2億とかね、わけわからないお金がですね、使途不明金になっているっていうこと自体があってはならないことですので、本当に、もうちょっと厳重チェックしていただけたらと思います。もうな、ちょっと今言おうと思ったことが忘れてしまったんですけど、はい、ご視聴いただきましてありがとうございます。チャンネル登録、グッドボタンもお願いします。